手塚治虫先生、素晴らしい愛をありがとう。夢、友情、そして愛に包まれた手塚アニメの世界がここに再現されました。時を超え冒険に次ぐ冒険、君の勇気を試す時は今。ファンタジーアクションゲーム PC エンジン用ソフト「青いブリンク」新発売。 by Edison